ケイちゃむヤングのおしゃべり。はい、10月12日広島22回戦3対0で全く打てませんでしたね。はいはい、参りました。はい、参りました。クリアレンがこんなに打てないとは。はい、あーでもそうですね、うん、言うても、うん、昨日、うん、そして今日とですね、うん、はい、もうあの嬉しいことは多かった。嬉しいこといっぱいあった。まずはだからこちらですよ、こちら、うん、ドラフト。すごい。もうね、うん、もう僕は初めてですよ、このドラフト次の日の、うん、新聞の一面にね、うん、ビッグ字が入ってるなんてね、うん、そうね、信じられません、そんな日が来るのに。ほんとよね、まあ、今年はね、マッキーのおかげでね、うん、いろんなぶりだったり、うん、史上初だったりを見せていただきましたけど、うんうん、いろんないいこと、なんと、うん、このベイスターズが、うん、高校のこのビッグネーム、うん、ビッグスリーと、そういうふうに呼ばれるようなビッグネームの高校生を、一巡目で、引くっていうのは、史上初ですから。うん、あ、史上初なんだ。ないんですよ。高校生ね。高校生の、こういうもう、お、大物をですね、うん、引き当てるっていうのは史上初ですか。あ、そうなんだ。でも、これはいかないもんね。うん、うん。バッテリーで、ドラ1ですからね。うん。すごいことですよ。松川くんは、ロッテですから、うんうん、これも史上初だから、高校生。うん、だここにまだその初があるかって。初物ロッテしですね。でも、交流戦に、まあ、2人が出てくるかまだわからないけど、うんうん、まあ今後の交流戦も楽しみだし、うん、本当ね、後々ね、見えますから、うん、ファームでの対決だったりね、今度楽しみ、楽しみですね。このドラフトの前にね、うん、実はフェニックスリーグで、うん、勝俣くんが打者転向の初戦を迎えたわけよ、はい、うん、迎えましたね。初戦をライトで迎えて、うん、いきなり第一打席が、ね、もう逆転の2点タイムリーツーベースってとこから始まって、素晴らしいです。もう何、うん、ドラフトゼロ順選手が出たみたいな感じよ。あ、そっか、始まりはね、うんうん、1人目の前もゼロ番組で、まずくん、はいはい、この外野手をまず始めに見ますかみたいなとこから始めたから、うん、だったか、いきなりのデビューで2安打ですから、うん、まあこれもこの将来ワクワクが止まらないなと。そうだね、輝かしいね、素晴らしいです。それが終わってからのドラフトが始まって、うん、まあ俺の中でドラフト、うんうん、今回のドラフトの中で印象に、うん、勝手に自分の中で印象に残ったのは、うん、やっぱり番長はトラキラーだったなって思った、うん、ねえ、そう、ここでもかっていうね、やはり番長の右手はトラを退治するんだなっていうね、退治っていう言い方はおかしいけどね、まあね、引き当てたなっていうのと、ね、あとは G の裏だね。そうね、G ニオラって多分入るんだろうな。そうだよね、ちょっとワクワクそれもしますね、うん、この2つがね、もう、うん、パンチの頭に浮かんで。そうだね、でだって今日はそっからさ、うん、ドラフト2位の徳山君とドラフト4位の裏はさ、うんうん、あの6大学で対戦をしてますからね、うん、ね、まさかでしたもんね、あれもね、そんな、うん、2人とも一応0点でこう、そう、終わるってね、G 三浦は9回投げておりますからね。そう、すごいよね、結果の結果ですごいなと思って、なんか、なんだろうね、ドラフトで決まった次の日に同じチームの2人が対戦しているとか、うん、なんか、うん、ワクワクっていうか、なんかもう楽しいことが止まらないなとね、なんかそこでなんか会話が生まれてるのかなとか、なんかすごいそれも想像しちゃいますよね。それが終わった後に今度は、うん、チャモさんがベネズエラのウィンターリーグに参戦が決定するっていう、ね、うん、え、あれって何、復活するってことなんですか、あれって。まあ、だからそうだ、ウィンターリーグに出ますってことってことだよね、そうだよね、野球やるってことだよね、なんかすごい嬉しかったな。 そんだけ嬉しいことが続いてですよ、うん、さあ、あずまくんどうなるっていう中で、うんうん、ではその試合のおめいポジをお願いします、うん、この流れでいきますね、同時に出しておめいぐらい、はい、もうそっか、もうね、これだね、はい、復活に進む登板、はい、7回1失点、もう言うことないぐらいの登板でした、途中でした、もうあずまくんに援護点くれやーっていうとこですね、もう、私も一言、感動しましたシンプルでしたね、私ちょっとギトギト書いちゃいましたけど、本当そうです、言うことなしです。むしろなんかさ、ね、うんうん、7回かな、うんうんうん、7回ワンアウト、あ、2アウト1・3塁までなって、うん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 、で、相澤ですよ、
はい、まあ、これはもう変えても仕方ないっていうところもあったんで、ここで、うんうん、でもやっぱあそこを投げ切らせようって決めた指導者もそうだし、うん、そして投げ切った東君にやっぱ感動したからね、うんうん、絶対勝ちをつけたいんだっていう、で言ったらもうプラスアルファその裏の柴田のフォアボールも俺の中ではプラスなのよ、地球粘ってのフォアボール、うん、まあ、この前の試合のサヨナラから、うん、でここのここもスリーボールからのファールファールファール粘ってのファーボールだから、で本当に勝ちをつけてあげたいっていう気持ちがね、で桑野の今日で言ったら2本目チーム2本目の日に内野さあ、あと1本出ればまず負けは消せるっていう、そう本当そうだった、悔しかった、なんだろうな、だからよくさ毎度言ってますが、嬉しいことが多すぎてウキウキしたから最後にしっかり、ダメよってちゃんとしなさいって、ね、最後まで喜ばせないっていう ね、そこまで上げないよっていうね、そうで今日のこの負けによって、ベイスターズは CS が完全消滅しましたから、しっかり全てが終わった日に確かもうそんなことも考えてなかったから、もう別に戻ってもいいけどね、だから昨日からこううわーってなってきて、ドラフトでね、番長が引いた時にさ、俺多分今までの試合このドラフトで一番でかい声出たもん、うわーって声出た、だからその声に匹敵するぐらいの声は松坂を外した時ぐらいかな、ああじゃあもう何年前あれ、そうだよね、だからあれだから1999年だから、同級生ですもんね、うん、あ、そう松坂世代なんだ、松坂世代の人だから、そっかそっかそっか、自分の世代の高校で大スターがベイスターズに行きたい、相思相愛で入ってきて、西武に取られた時に、マジかよってあの時と同じぐらいの声が今回出たから、そっかそっか、その声が出たら、その後次の日に CS が消滅するっていう、なんかよく、浮かれるとここまでしっかり着地しますね。そうだね。じゃあそれも反省しましょうね。よくできた2日間、ね。そうですね。来年もそんなことにならないように。これで東くんはね、2敗目になってしまいましたが、もう確実にもうよ、もうピッチングとして良くなってるとか、もう良すぎる。ね、もうレベルアップして帰ってきてるんじゃないかなと思うぐらいだね。この流れでいくと確実に、あと1試合。試合は難しいかもしれないけど、うん、1試合はハマスタで投げる、最後にハマスタ凱旋はあると思うから、でしっかりこのチームとして東君に勝ちをつけてあげるっていうので終わっていただけたら嬉しい、だからもうそういう意味で言ったら、ハマスタで僕らの目の前で東君のこの復帰後の初勝利を見せるためだと思うを、はい、以上です、はい、じゃあ東君に期待しましょう、はい、じゃあ今日も皆様ご視聴ありがとうございました、そしてチャンネル登録もよろしければお願いします、それそれ、では明日は大貫くん、さあ頼んでますよ